なんかコーヒーかなんか飲んだ。まだ飲んでないよ。こんだけしか沸かさんかったの。あら、量が少なかったかしら。ああ、蒸発してるかも。そうだね、蒸発してる。そうだね。ほら、こんだけしかなくなっちゃっあ、ちょうど。た。本当もう全部終わっちゃってた。終わっちゃってた。うん。撤収して撤収。え、何の話してるか今分からなかった。あ、それ今カップスターのさ蓋してたから、この蓋のこと言ってんだけど。お湯ね。なるほどね。蒸発しちゃった。今ほら、てんてんてんってやつね。突っ込める状態じゃなかった。何するの？取ってこよう、あの葉。お、来てくれるね。これだ。すごいところにできた。本当だ。蓋ないの蓋。あるよ。ね、夜の間に掘ってる。あ、昨日の広がってんじゃん。じゃあ、抜いてあげようか。いや、めっちゃ出てくる。わこんにちあ。は。めっちゃ出てくる。出てくる。うん、だから手で噛まれたことある。おい。それはびっくりしたね。桃組の時もついてるか。おい、たくま、蚊がそこにいるぞ。おい、たくま。蚊がそこにいるたっぞ。ぷりいる。あ、蚊じゃないよ、ちびっこいのは。めっちゃいる。ちびっこいやつ食べる人。はい。ふんわりロールケーキ。大人気じゃん。たくまはこれラーメン食べる。いや、しおちゃん、俺も食べる。じゃあ俺も食べる。どっちも食べる。どっちも。いいね。トモフイス。トモフイス。どういうともぐいなの？しおちゃんなんなの？カップラーメンなの？カップラーメンとふんわりロールケーキをトモフイス。あ、共に。あ、共に。共に食べる。共にの共。はい、たくま行ってくる。袋が。食べてから行ったら。あ、これ。なんて言ってカルカルボナーラ。なんて、ほら、なんて言ったらいいの？クリーム？カスタードクリームもついてるんだ。ダブルだ。そう、本当だ。クリームみたいな。わあ、鏡だ。はい、一口誰？ちゃんと野菜食べてよ。口に刺さるわ。指が見えとるぞ。下下。よし。で、あなた、あいってね、葉っぱとかも食べるからあげよう。はい、どうぞ。もうできた？うまい。硬いんじゃないまだ。硬くない。ちょうどいい。ほら、雨の時濡れちゃうから。屋根作ったの。ナイスでどんな屋根？葉っぱの屋根。枯葉たっぷり。熱いじゃん。うん。全然。それも複雑。全然。じゃあゴミ入れは持ってきたよ。どれ？ゴミ入れじゃない。になるよ。ほら。ね。どうぞ。ちゃんとこう決めていくの。おわ。何今の10って言った？
出てしまう。水がな。進化だ。ティーンカーン。はい。行こうってホップでいい。全面。あ、待って、ちょっとスープ。取り合いだよ食いすぎだぞ。スープちょうだい。しゅうちゃん目つぶってんの？煙が来る？そっちがいいかもね。持っていかれた。早くスープ飲んで。でもサーが食べる。サーの分ないじゃん。私も。翔太が持った。はい。あ、ごめんごめん。ごめん。腹減った。アピールされてるよ、改善って。どうも。はい。あれ、さっきも言ったデジャブ。あれじゃない、入り口を間違えたんじゃない。ここから入らないといけないのに。一周回っちゃったじゃない。